Hi, hello, and welcome back to Like a Dragon Infinite Well. Let's continue our journey. Now, last time I was doing dungeon runs and life links with Date-san, but today, well, there's a new one, but today I'm going to continue the main story. But before I do that, we got to swap out our jobs once more. Because we need more experience. Oh, would you look at that? Academic. Safe. Yattaze. Oh yeah, I should look out for items. Defense. Let's see. Freelancer, hitman, gangster, host, breaker, assassin, housekeeper, pyrodancer, and sushimancer. Well, well, well. Alright, not gonna use anything. Instead, we're just gonna run all the way to this place. Come back. So, let's see. Mono wa tameshi da. Kiryu. You are gonna play, well, yeah, you are the next linebacker. In your hero outfit. 悪くねえな。 何を選べばいいんだ? Sayako. どれにしようかしら? Oh, you're still missing tennis ace. Good. Let's use the Hawaii drip. どうかしら。なんだって着こなしちゃうわよ。 どれを着ようかな? Hold on. どれにしようかなと。 Number? Oh yeah, buddy, you're the chef. Time. How about Desperado? Image dori da ne. Ore ni mieu no wa. Okay. Watashi no konomi. Sonhi. You know what? Let's level up Housekeeper. So the next time we can swap this with someone else. That's good. Alright, skills. Kiryu. I think that's perfect. Yeah, defense break, ice attack, fire attack, critical and attack buff, and lifesteal. Psycho. Oh, hold on. Zhao, you don't need a grapple because you have one as a desperado. Soul capture is okay for lifesteal. That's an ice attack, but you're gonna get ice attacks. Let's see. Oh yeah, burning arrow for sure. I don't know. It's big ass AoE that can stun.
Sure, let's take a heal. Why not? Number. Soul capture, burning arrow, defense break. It's a heal and a nice attack. Sure. Sonhi. Spirited Surf, Thunder Slice, Throat Sit. Yeah. Cast Grenade. And Charm and Defense Break. Cool. Psycho. Two healing skill, big ass fire attack. Charm and defense break. Wait. Hold on. Throat Slitter. And this is a nice AoE. Okay. Now we are ready to move out once I mess around with my gear one more time. Do I have a job experience for this? Job. Yeah, housekeeper. Okay. Eye of the Dragon. I mean, that's a good one. Number. Item increase, hell yeah. Also take core tongs. Antique coins. Hold on, we got new gear. Oh, we don't have experience boosts for this job. Well, looks like I can use Safe Travels Amulet then. Recover mana after winning a battle. Cool. Increase money, why not? You can use this new armor. Freaking Number is rocking 6-star gear. Okay. Hold on. That's the one. Yo, Kiryu is so weak with this one. Huh. Okay. It's fine. This is fine. Level 1. However, let's bring in Sony. It's been a while. Yeah, Number can take a break.
Okay. Ikuzo. Main quest time. You guys ready? Let's do a smackdown. Sup? まだ強くなれるまだまだ強く格が上がったね大人の渋みが出てきたぜ I'll say that's a great start、Time to head to the Seryu clan warehouse We are likely in for a fight But what choice do we have?、before I press this button Let me pause the recording And grab something to drink So be right backFor you, it's only going to take a second. For me, it's going to take a couple minutes. Okay, we are so back. Back in action. Let's get going. Main quest, main story time. Cannot wait. Screenshot for no reason. Yeah. Kire na o nechan tachi mo kite ru ja ne ka.ああ、これはもうたまんなくなっちまうな。Just like that, we are fighting. そのお姉ちゃんの一人がコミジルの女王ってこと知らねえんだろうな。無知ってのは怖いもんだよ。キリュウさん、沢城が見当たらないようだ。倉庫の中ってことなんじゃない？あ、それだったダンジョン。俺たちは沢城が出てくるまで、前に進み続けるだけだ。Cool.邪魔する奴には消えてってもらうもうおいなんだお前らずいぶん涼しい顔しやがって Yep なめてんのかこらマジでぶっ殺されてんのか来る気があんならさっさとかかってこいお前らとは Oh those guys are just yappers 時間の無駄なんでな Thrash Trash detected. Seryu clan grunts. Let me see your level. 35. Oh, look, weapon attack. Yo, Psycho, catch. Nice. Is that your best? Correct. Yeah. Morons. Oh, look, there's more. 調子出てきたぜ。こっち見ろや。Oh, that's in line, huh? こいつは重いぞ。ここは任せて。くれ。私の分。どうした？さて。わけが甘いな行くぞうわすりゃなんとかますよ手加減はなしだおめやるいや結構調子いいかも相手してやる
That was easy. Oh yeah. Look at all that experience. 見とれないでよね。素直に喜んでおくか。またいい音、格が上がったね。人生これ成長ってな。お前らはやり直すためにここへ来たんじゃなかったのか。それともハワイへ行くから日本でのことは全部チャラか。組の命令で振るった暴力は脳幹か。そんな覚悟でいりゃどこに行ったって裏社会から抜けられやしねえ。本気で人生立て直したいと思ってんなら少しはてめえの頭で考えろ。私はあの人ほど優しくはない。立てついてきた奴にはきっちりけじめをつけさせる。それがコミジュルの流儀だ。うわ、痛そう。たまに本性が前面に出てくるんだよね、ソンヒって。表の連中は全滅ですか。ああ奴らしばらく使い物になんねえはずだ。少しは休みをくれてやるんだな。心配は無用です。代わりの人間は吐いて捨てるほどいますんで。大概算で行き場をなくした極道崩れがね。連中を食い物にするためにお前らは第二次大解散なんてお題目を唱えてんのか。あいつらにとっちゃやっと差し込んできた希望の光だったはずだ。ふん、そうですね。そういやこんなことを言ってるやつがいましたよ。カタギの世界は全く自由がなくまるで無所のようだったと。元ヤクザがいつ何をしでかすか常に監視されてるようなもんだったんでしょう。ですが面白いのはこっからです。ここでは常時100人近い組員が作業をするんですが管理者は1人以下で済むんですよ。それができるのも倉庫の構造にありましてね。この監視塔を見てください。中に管理者がいるかさえ外からは見えません。管理される側はいつ見られているかわからないので作業の手を抜けなくなるわけです。パノプティクンという構造ですがこれが何のために考案されたかわかりますか。無所の監視だ。ご名答です。無所のような社会から逃れてきたはずの元ヤクザたちは結局少しだけマシな牢獄に来るだけのことだった。お前らは何のために連中を集めてる。なんでハワイへ送り込む必要がある。救ってやるためにですよ。エビナがそう言ってんのか。もしそんな上っ面の話しかされてねえんならお前もいずれ使い捨てられる運命だ。口には気をつけた方がいいですよ。彼らは清流会の中でも武闘派です。 Those guys. 海老名さんへの忠誠心も熱い。命令を受ければ殺しも厭わない。命令がなくても組の敵は躊躇なく殺す覚悟がある。今時の極道にしちゃ珍しいな。だが口で言うだけなら何とでも言える。そんな奴ら腐るほど見てきた。来い。本物の武闘派ってのがどんなもんか俺の拳で味わわせてやる。ポテンシャルダウンだよ。
Really? Bring it on, Sawashiro. I'm gonna mess you up. 鉄製のステッキか。珍しい獲物を使いやがる。扱う武器が一つとは限らねえ。気を引き締めていかねえと。結構調子いいかも。どうした？見せてあげる。私に脇が甘いな。ドキ目立っちゃおうがない。どうした？どこ見てんの？どうした？しのげるかな。That guy just dashed out of the way. It's not over.容赦しない。ねえ。おお。Someone's about to die。肩をつけよう。やるか。一発で決めるよ。当然だ。ダウンとかますよ。どうした。あれやっちゃう。よし。とっておきの技。味わってもらう。Stay down, old man. さすが、伊達じゃねえの。いい加減、終わりにしましょうか。まとめて片付けるか。あらや、何も持たないでどうする。When are the defense breaks? 何か嫌な気配がする。慎重に出方を見よう。I was just about to use my ultimate. Weak to fire? Alright. Also, Victor Ice, huh? Alright. Got your damn mind. ここは待たせて。早く来いよ。相手してやる。協力しちゃう。I was so close to finishing him off with Kiryu, but hey, we still won at the end. まだ強く悪くない気分だぜ。いい感じ。まだまだ強くなれそうだ。またいい音になっちゃった。大人の渋みが出てきたぜ。
やった、あの沢城ぶっ倒しやった。さすがキリュウさん。俺をここから連れ出してください。やつらの前じゃ何も話せに。うわ、よせ、俺をどうする気だ。監視の目から逃れたい。このまま海に放り込んでください。そこまでやる必要があるのか。後で一の家に、俺もすぐ向かいます。え、あれ、キリュウさん、シュート？何もそこまで。もうここに用はねえ。次は海老名だ。やっぱ面白えわあの人。いや、まさか。いつもスカしてた沢城があんな声上げて海に落とされるなんてよ。ちょっと衝撃的だよね。なるほど。それじゃあ海に落としたのも沢城と示し合わせてたわけですか。ああ、この後春日の部屋で待ち合わせてる。桐生さんは沢城を信用することにしたんですね。信用できるか見極めるために話すんだ。何にしてもあいつは、あ、God damn it. お忍びで来るわ。 Let me just alt tab in peace game. それなりに変装してくると思うぜ。へえ、ちょっと楽しみかも。Cool shot. Like freaking Japan looks so nice in night time. お、かわいい犬だね。いつか飼ってみたいよ。俺、大きい犬を飼うのが夢だったんだよね。俺も犬の世話はしたことあるが、なかなか楽しいもんだぜ。雨だろうが嵐だろうが関係なく散歩をせがまれたもんだ。そういうのを含めてお世話よね。私も何か飼いたいな。そういえば先日ペットショップで大きなハムスターのような子を見てな。あまりの愛らしさに連れて帰るところだった。大きなハムスター？下に見てるんじゃ。何だったかな。イラつくの。何見てやがる。チン緊張だ。チンチラか。そうだ、チンチラだ。あのつぶらな瞳が忘れられん。私はモルモットとかいいな。なんちゃんはペットとか飼いたい？いや、俺はホームレスの頃、カラスや猫と共に生活してたようなもんだったからな。動物を見るとね、良きライバルみたいな気持ちになっちまうんだよ。だから飼いたいとかは今はねえな。むしろ勝つみたいな。ああ、そう。じゃあ俺が犬飼ったら難波君と戦わせてみよう。やめなさいよ。俺は勝つ。Sup, losers? 後悔するなよ。終わらせる。テリア。あれ？クソ。まだ強くなれるかな。All right. The main story continues.沢城、あんたその格好。いらねえことは何も言うな。こっちもそう時間があるわけじゃねえ。分かってる。だがまずはお前の立ち位置をはっきりさせてくれ。お前にとって
海老名は何なんだ。極道の第二次大解散を持ちかけてきた荒川真澄の意志を継ぐ男です。我々もそう見ていた。だが実際のところについてはあんたももう気づいてるはずだ。ああ、やつが歌う第二次大解散は清流会に人を集めるためのデマがさ。だが俺がそれに気づいたのは一をハワイに送り出した後だった。そんな偶然ある？俺も同意見だ。だがこいつならもう少しマシな嘘を用意しておくだろうな。確かに日頃の行いの悪さが幸いする珍しいケースだね。春日がハワイを送り込まれたのは茜さんをおびき出す餌にするためだった。海老名はそれをブライスのためにやっていた。そうだな。お察しの通りです。だったらなんであんたは海老名とつるみ続けてんだ。知ってんのか、あいつらのせいで茜さんはずっとハワイを逃げ回ってたんだ。荒川真澄の愛した人なんだろ。ああ、だが今のハワイには一がいる。あいつがいれば茜さんは大丈夫だ。ずいぶん高く買っているんだね、春日君のこと。かもな。だから俺はこっちで俺にしかできないことをやる。それって何のこと？海老名が人寄せの出しにした第二次大解散をそっくりいただいて俺が実現させるんだ。え？ただしそのためには海老名の本当の目的を知る必要がある。本当の目的？やつがパレガナと組んでるゴミの保管ビジネスってのはどうやらその先に原発が絡んでいます。原発から出る核のゴミってやつが。何？原発って原子力発電？ああ、核兵器に転用できる使用済み燃料棒はゴミっつっても管理は厳重だ。万が一にも流出しないように世界中が目を光らせてる。一方放射能で汚染された土壌に水、コンクリート、使い捨てられた防護服、そっちは低レベル放射性廃棄物と言われるものの出る量は無尽蔵だ。その何百年と放射能をまき散らす厄介なゴミを特に廃炉中の原発を抱えた日本は大量に吐き出し続けている。そんなのが最終的な捨て場所もなく一時的に貯蔵つって棚上げにされてるわけだ。そういえば時々ニュースなんかで聞くよね、原発のゴミ処理場を作ろうにも地元の人たちに反対されてどこにも作れないって。だからパレガナはそこに目をつけた。もう20年以上前から数カ国の核のゴミを自分たちの島で引き受けてる。島の名前はネレ島のことか。パレガナの信者にとっては選ばれた者だけが立ち得ることを許される楽園。ええ、その島です。教団の聖地を核のゴミ置き場にしてるってのがあのブライスって男。もちろん高い処理費用を取ってるし、海老名もその分け前に預かるんでしょう。ただそこにハワイへ送り出す元棒たちがどう絡むのかはまだ分かっていません。ゴミ運搬の人足として使われるとしか。じゃあ結局海老名の狙いは金ってことかよ。ただこう言っちゃなんだけど、どうなんすかね、日本の核のゴミをパレカナが処理してくれるってんならそれは大変結構な話じゃねえかって思っちまうんですが。原発のゴミは自分の国で処理するって原則あったはずだ。海老名たちはその法を破る気でいるのか。
いえ、法を緩めるように根回しをするつもりです。政治家に官僚、財界は実際のところ日本中で止まっている原発を再稼働させたいし、なんだったら新しく建設して経済のカンフル剤にしたいと思ってる。その第一歩として核のゴミを処分できる仕組みは歓迎されるでしょう。例えばある日テレビで実験的に海外での処理を検討する時期に来ているなんてコメントが聞こえるようになったら、世論への根回しが始まったってことです。そして法規制の緩和につながっていく。なるほど。結果的にエビナとパレカナは合法のビジネスができるわけか。極道と怪しげな教団でなければ鵜呑みにできたのにな。偏見だったら申し訳ないが、何か裏があるようにしか見えん。そういうことだ。つまりお前はその裏ってのを探るためにエビナについていると。ええ、その割にもっともらしくキリュウさんの素性をバラしてなかったっけ。タタラチャンネルです。あれは渡された台本通りにやっただけだ。ええ、そうかい。極道の第二次大解散は確かにエビナの言い出した方便かもしれません。ですが荒川真澄が生きていれば望んだはずの計画でもある。エビラの狙いが本当はよそにあるってんなら、そこにつけ入って俺が全部もらい受けます。なるほどな。その時には道島の竜って看板も当てにできると踏んでますよ。だから俺もあなたには腹割ってみせることにしたんです。俺たちで果たした東城会と近江連合の大解散はもう元の木阿弥になっていたのか。極道たちが腹を決めて捨て身で開いた道だったはずだ。それがたったの4年かそこらで。桐生さん、見込みが甘かったってことなのかな。日本っていう国は実は想像を超えて過去の過ちに寛容じゃなかった。だから元極道たちは立ち直る間もなく海老名に取り込まれるしかなかったんだ。いや、こんな状況になるのは何かがおかしい。俺が聞いていたあいつらの計画にはもっと勝算があった。あいつらっていうと？大解散の仕掛け人たちだ。東城会六代目堂島大吾、そして真島五郎、西島大河だ。 Well, I do know those names, but I know no stories around them. Huh. Chapter 10, it's over. So, it feels like that Bryce and Ebina, they are the final bosses of this game. I guess we need to hunt down Bryce with Kasuga and hunt down Ebina with Kiryu. And I think it makes sense, because I have a feeling that we're going back to Hawaii now. So chapter 11, Devil in Disguise, is probably back in Hawaii. Then chapter 12 is Japan. Chapter 13 is back in Hawaii again. And chapter 14 is the final one. So yeah, we'll see how this works out. Next. Devil in Disguise. So that's Eiji, huh?あなた方は正しい判断をしています。なぜなら横島な心、魂、毒、それらすべてをパレカナの火は浄化できます。人の罪であれ、
核のゴミであれ。これからは皆さんも私のファミリーです。近い将来、あなた方の国、日本の政治家たちは新たなエネルギー政策に取り組めます。震災後止まっている原発は再稼働し、その関連産業すべてが潤うでしょう。つまりここにお集まりの皆さんはとても儲かる、途方もないほどに。恐縮です、教祖様。核のゴミをお引き受けいただくこと、日本人を代表して感謝します。大臣には昨日また原発再稼働への道筋を説明してやりました。ありがとう。あなたは日本経済にとって闇へ差し込んできた一筋の光、まさに救いの神です。大っぴらにはできないでしょうが、海老名さんにも敬意を。我々とあなた方の架け橋となってくれました。Oh, screw you. All of you. それはもちろん。ありがとう、海老名さん。恐れ入ります、会長。いずれはうちも表へ出られるよう、組織を改革中です。Discord call. 今後ともご指導ご鞭撻のほど、よろしくお願いいたします。失礼、皆さん。時間のようだ。大切な儀式がありましてね。それでは。Good news, Overseer. What is it? We've secured the girl. She's coming in on the next boat. Mm-hmm. And am I supposed to be impressed by this? Huh? Had you settled this sooner, I wouldn't have relied on Evina's help. If there ever comes a day where he uses this against us,It will be your last, Dwight. There won't. I swear. Oh my.You have all been chosen. Father Bryce has granted you the rite of fire. Now, forsake yourself to the flames and save these lowly sinners. Keep going! Their impurities have not been fully purged. They are to be unspoiled, nothing less.You have made me very proud, my children of Palikana. Even if the world were to collapse into darkness, I'm confident your flames would light the way. Nice English. Freaking cool, man. This is like the ultimate American version of Dondoku Island. まだいたのか?てめえが起きてたって何にもなりゃしねえぞ。何すまねえ、アカネさん。俺のせいで。新規くせえったらねえな。おい。
このまましょぼくれて全部手遅れになろうが、そりゃ俺の知ったこっちゃねえがな。桐生一馬の期待をこれ以上裏切るんじゃねえよ。託されたんだろうがお前は。俺どうすんだ。病すまねえ、目覚めた。ならちゃっちゃと動け、ことは待っちゃくれねえぞ。ああ。Chiton is not in the party. Wow. Oh yeah, I am a desperado right now. Job XP, perfect guard.Mana region. Adachi. That's not good.Get this freaking cyber set on you. Recover mana with this. Okay. All right. Well, let's go.
Interesting. ほう。ありがとうございます。Talk with the party. Wait, don't tell me that you might as well join. Oh. Yeah. Outside. なあ、足立さん、ちーちゃんはどこだ？はあ？さっきまでその辺にいたけどな。おい、もしかしてあいつどっかにとんずらしまったんじゃ？なんだと？どういうことだよ。だってあいつエイジがラニを狙ってることも全部承知で俺らの仲間でいたんだぞ。その裏切りが俺らにバレたわけだから逃げても不思議じゃねえ。でもちーちゃんは俺らを助けようとしてたろ。パネカナが来るって警告してくれたじゃねえか。俺らの仲間なんだってちーちゃんは。ならこれも覚えとけよ。ちーちゃんがもっと早くエイジのこと言ってくれてりゃラニは奪われなかった。花輪さんとウォンも殺されずに済んだ。気の毒だがよ、カスガ。トミーの言うことにも一理ある。何言ってんだ、足立さんまで。早とちりだよ。ちーちゃんがとんずらなんて、どうせその辺にいるんだからよ。ちーちゃん。ダメだ。繋がらねえ。千歳とか言ったか。一人で出てったみてえだぞ。今下の門から知らせがあった。ちーちゃんが。おまけにうちの拳銃を持ち出してる。はあ？手癖の悪い。どうやって隠し場所嗅ぎつけやがったんだが。やまい。ちーちゃんが出てったってのはいつだ。銃が消えてるのは今さっき分かった。女が出てったのは30分以上は前だろうな。銃を持ち出したって、あいつもしかして一人でラニを取り戻そうと。マジかよ。出なきゃ銃は必要ねえ。あいつは多分エイジやパレカナんとこに乗り込むつもりだぞ。いけねえ。ちーちゃんを追いかけよう。そうなるわな。おい、追いかけるってちーちゃんがどこに行くのか分かってんのか。 So now it's just the three of us. That's certainly gonna make things slightly harder. I guess the game wants me to not go to the dungeon. そうだ。 Oh wait, I finished Sector 3 here.And the EX or whatever version was left, that was like above level 50, so... Oh yeah. 気分が乗ってきた。だぜ。Still missing one bingo with Adachi. Is that on the map?Somewhere? Hello? No? No? Alright. That away. Again, the tattoo lady. What? You got a problem? Oh, what is this? Bonus raid? Sure. What? You got a problem? Oh, no!よっしゃ、行くぜ。
really. Stop dodging. This is my best shot. Oh yeah, I still don't have this one. Get ready for spamming E. Fuck you. And have a nice day. I'm not nice enough for these girls, huh? Loving is 8. Oh. Nice. They better have the money once they visit Dondoku Island. Ah, I need to go back to Dondoku eventually. We're only 2-star, right? どうも、おばちゃん。ラニをさらわれたって、アカネさんも怪我させられたとか。もうご存知だったんですね。私ってやつはどれだけ人を見る目がないんだよ。あんたたちにあの子たちを預けた途端、これか。そう言わねえでくれよ。それよりおばちゃんさ、千歳って子見なかったかい？俺らと一緒にいた。なんだい、あの子にも愛想つかされたのかい。そういえばさっきそこを歩いてったね。どこに向かって行きました？さあ、そこまでは。それに見かけてからもう随分経つよ。そうですか。千歳は今頃エイジを探そうとしてるはずだ。裏切りの仕返しか、ラニを取り戻すためか。どっちにしたっていずれはあいつのところに現れる。ってことはつまり、俺らもエイジんとこに行けば千歳を見つけられる。いや、それが分かりゃ苦労しねえって。三人よれば文字の知恵ってやつだ。どうだ春日。Yeah, let's go. 大道寺のセーフハウスは、エイちゃんはずっとあそこにいて、花輪さんと一緒に俺らの動きを見張ってたんだ。何か手がかりを残してるかも。なるほどな。いいだろう、戻ってみるか。まだ警察がいるかもしんねえが、それでも遠巻きに見るくらいはできる。はあ。しかし俺ら、ちいちゃんがいねえだけでこんなむさ苦しい絵になるんだな。どうなんだこれ。いいんだよ、そんなことは口に出さなくったって。Right. Yeah, I cannot do anything.And there's one sub story over here, which I don't really want to do because this is, I'm pretty sure this is the vocational school one. All the way over there. Jeez. Okay.Wow, that's just interesting. すぐにここを離れて正解だったな。殺に捕まってたら身動き取れなくなるとこだ。Yeah, freaking dead people everywhere. 花輪たちの遺体はもう運び出されてったか。何にせよ、これじゃ部屋に近づくのも難しいな。
一番なんて職質されただけでアウトだぜ。パスポートもねえし、もう桐生さんとか大土寺のパーにも頼れねえ。さて、それはどうでしょうね。お前ら、なんだこちら。忘れかもしれませんが、我々は花輪の数少ない部下です。 Oh yeah, you guys were there. 指示を受け、急ぎ茜さんたちの専用機を手配してたんですがね。まさかこんな事態になるとは。あそこで何があったかは室内の監視カメラ映像で把握しています。三田村英二がパレカナの内通者だったことも。そうか、花輪さんのことなんだけど。そのことでしたらあなたのせいじゃありませんよ、春日さん。三田村に気が回らなかったのは我々の落ち度です。ただでさえアウェイのハワイであるにもかかわらず、十分な人員が揃っていなかった。だからパレカナにばかり気を取られ、他がおろそかになった。つまり今回の任務を過小評価した上の判断ミスです。あんた、それにあなた方がいなければ我々は今も茜さんを見つけられませんでした。花輪のことを気に病む必要はありません。ありがとうよ。けどやっぱり俺に何の責任もねえとは思えねえ。だからこの始末は俺がつけるよ。あなたがそういう人だから我々も今ここにいるんです。どういうことだ。場所を変えましょうか。三田村英二という人物についてこちらで調べを入れました。何かお役に立つことがあるかもしれません。それをお伝えしたく思います。All right, dude. どっかにいい場所が。以前桐生さんが使っていたホテルの部屋へ。場所はご存知ですね。我々は先に行っています。大人数で目立ちたくありませんから。なかなか気遣いのできる連中じゃねえか。花輪の教育が良かったんだろうな。ああ行こう。So this place is completely locked down. Yep. God, your face pisses me off. Level 60. Dude.Still need to do the Tsujiman stuff, Dondoko Island. Those are the important sub-story quest lines. Sup, fools? Give me all your cash!We are very high rank. Oh yeah, I remember. I'm pretty sure I wanted to keep leveling Kasuga until level 30. Is that right? Because we do get that one, our final skill at level 30.Everything else is just permanent stat until level 99. Damn.
How come that this one doesn't have one at level 24? Alright. Let's just go. Oh. New mini boss. What are you looking at? I'm gonna crush you! Try me. Do your work, tag me in! Oh. These guys can handle this. This thing can ricochet. Oh, weak to fire, huh? Come at me! Ora koi! Konei no ga! Ikku ze! You think that's gonna help you? Oh, maybe. But this is why I have spells like this. Rest in peace, big guy. Oh, side hustle. Raised jump the rank cert. Essence of a Raging Bull. So that's our strongest attack. The others are two levels behind. Yo. お待ちしていました。どうぞ。You guys gonna give me a... もともとこの部屋をキリュウさんに用意したのもあんたらだったのね。Fourth party member?ええ、そういうことです。前もってキリュウさんの病状を聞いてはいましたが、今回の任務がこうまで危険になるのは予想外だったんです。当初は茜さんを見つけ保護するという一点だけだったので。じゃあそれで言うと、あんたらはもう任務完了じゃねえのか？茜さんは病院とかで治療中だ。今すぐ迎えに行きゃいい。まあおかけになってください。やはり説明には少し時間がかかりそうだ。結論から言えば、大道寺の目的は茜さんの保護ではなく、パレカナが血眼になって探しているものを横取りするということにあったようです。あなた方のおかげで今は茜さんといたラニがパレカナの探し物だったと理解しています。じゃあ大道寺一派も病たちと似たり寄ったりってことか。と言いますと？病たちも茜さんに何の価値があるか知らずに探してたんだ。理由はハワイの組織がみんなこぞって茜さんを追いかけてたから。でそいつを交渉のカードにして裏社会に食い込むつもりだった。なるほど。そうですね、状況はよく似ています。ただ大道寺の場合、茜さんを追う黒幕がパレカナであることは初めから知っていたようです。なんだって？これはここだけの話にしていただきますが、パレカナは日本政府にある取引を持ちかけてきています。へへ、もったいぶるじゃねえか。なんだいそのある取引ってのは？原発から出続ける大量の放射性廃棄物をパレカナが引き取って処分すると。はあ？彼らの所有するネレ島には核のゴミを埋められる土地と施設があります。パレカナはそれを清流会のエビナを通じて日本政府に売り込んできたんです。エビナを通じて？核のゴミ処分がままならないのは万国共通、原発を動かしたい勢力の大きな泣きどころです。彼らにとってエビナやパレカナの申し出は渡りに船と言える。日本政府の主流派も大いに乗り気です。停止中の原発を動かす、新たに建造する、なんなら
他国にも輸出して莫大な利益を得られる。しかし大道寺一派はどうにも話がうますぎると疑っています。そこには何か落とし穴のようなものがあるのではないかと。落とし穴って何のことなんだ。それは分かりません。穴の仕掛け人にその隠し場所を聞いたって答えは返ってこないでしょう。だからパレカナの真意を確かめるには上辺の交渉ではなく深く切り込まないと。そのためには強力な交渉材料が必要です。じゃあその交渉材料が茜さんやラニってことか。ええ、大道寺の上が我々にここまで情報を落としてくるのは初めてのことです。花輪の死は彼らにも想定外だったんです。なあ、ちょっといいか。大道寺ってのは悪の組織みたいなもんなんだろ。日本の影の権力者です。かつてほどの勢いはありませんが。それがなんでハワイにまで人を送り込んでパレカノを調べるんだ。そっちにも何か真の狙いってのがあるんじゃねえのかよ。何か誤解されているようですが、我々にとっての勝利は日本の国益です。ただし闇雲に原発を動かす目先の利益よりも長期的な視野で物を見ます。パレカナのゴミ処分は確実に安全なのか、血税で賄うコストに見合うものなのか、将来においても正しかったと子供たちに誇れるか、国の舵を取る愛国者なら当然の懸念です。うん、さすが影の権力者。じゃあ聞くがよ、もし俺らでラニを取り戻すことができたら、あんたらはどう動く。何よりもまずパレカナの手の届かないところで保護します。そのために専用機も用意していました。なら引き続きあんたらと俺たちの目的は同じってことだよな。茜さんとラニをパレカナの手から守る。もちろんです。ですがそれもこの男の裏切りでご破産になりかけています。ああそうだな、エイちゃんについて調べを入れたって言ってたよな。三田村エイジ、意外かもしれませんが調べたところ本名でした。もともとは東都新聞の政治部記者だったんです。エイちゃんが分野。ええ、しかし5年前に会社から解雇されています。理由は運転中に起こした人身事故です。人を引いたってのか。ええ、ただし三田村はヤクザにはめられたと供述しています。具体的には当時警視総監と癒着していた荒川組の幹部たちだと。え、当時三田村は警視総監と荒川組の癒着の証拠を見つけるべく日夜取材を続けていました。荒川組が目障りな存在とみなす程度には優秀な記者だったようです。ですがそれが良くなかった。その日深夜まで取材を続け、疲れ果てた三田村が夜道を運転中、突然歩行者が飛び出してきた。エイジはそれが荒川組の仕業だって言ってるのか。証拠はありません。ドラレコの映像からは確かに歩行者の飛び出しは不自然な挙動に見えます。ですが裏を返せばそれだけのことです。被害者の男性は荒川組との関係を否定しています。幸い被害者が軽傷で済んだことと運転手の過失は軽度であるという判断から数十万程度の罰金の判決で済みました。ですが会社がそんな人間を雇い続けるかは別問題です。もし事故が荒川組の仕組んだことだったとして、判決に関係なく事故を起こさせた時点で狙いは達成してたってわけか。荒川組が噛んでる証拠はないって話だったが、本当に何にもないのか。そのもし荒川組の仕業だったとして、荒川真澄が噛んでいるとは考えづらいでしょう。目障りな分野一人、組長がいちいち把握してるとは考えにくい。ただ沢城城がどうだったかは微妙なところです。奴ならやりかねないは我々としても見解が一致するところです。もしもだけどよ、
もしエイジの言ってることが本当なら、俺と一緒じゃねえか。The other two person, マフィアだのヤクザだの、they don't even talk. 人生めちゃくちゃにされるってよ。You sure they are all on our side? それで、その話がエイジの現在とどうつながるんだ。新聞社を追われた三田村は、ある組織の活動に参加します。NPO 法人、ブリーチジャパンです。はエイちゃんが、あいつ、ブリーチジャパンにいたのか。荒川組にはめられたと考える男が、ヤクザ根絶を標榜するブリーチジャパンに参加した。彼の内面は容易に想像がつきます。な三田村はかなりの活躍を見せたようで、青木寮に見出され、組織が解体されるまで東京地区の支部長についていました。確か久米が横浜支部長だったな。妙なところで因縁がつながったな、春日。ああ。でもわからねえ。それだけエイちゃんがヤクザを恨んでるってんなら、なんでエビナとつるんでるんだ。あいつの歌う第二次大解散に騙されてるってことなのか。今までの話を踏まえた上で、それでもエイジがヤクザと手を組むとしたら、理由はそこくらいしか思い当たらねえな。ヤクザ根絶のための苦肉の策ってところか。いやでもそれは変だろ。エイジが第二次大解散を信じてるってんなら、今あいつがやってることに何の意味があるんだよ。マフィア引き連れて小さい女の子さらって何がしてんだよって話じゃねえか。もはや目的すら見失ったのか何なのか、エイちゃん本人に確かめるしかねえな。だな。話を戻すぞ。エビナと手を組んだエイジはその後千歳のチャンネルを乗っ取ったってことか。記者として活躍するはずだった人生を取り戻したかったのかもな。それで告発系 VTuber なんてのを始めた。けどそのチャンネルも今やエビナの御用聞きだ。三田村はハワイにおけるエビナの名代なんでしょう。バレカナの勢力もバックにつけています。ラニがこのまま見つからなければ我々の負けです。キリュウさんの望みも花輪の死も露と消えます。そう言われてもよ、あの子がどこに連れて行かれたかわからねえ。ちいちゃんからメールだ。おあいつなんだって。画像一枚だけ、どっかの店の看板とっさに撮ったんだろう。ちいちゃんはここに来いって言ってんだ。 Which one is that? その店にエイジがいるってことか。トミー、これどうだ、分かると言ってくれ。ああ、大丈夫だ、分かるぜ。さすが。 Well, let's go。 春日さん、そこに何も。そりゃ行ってみねえと分からねえ。ありがとな。花輪さんの無念、あなたたちに託しましたよ。We got this. We cannot fail anymore. Club guilty. Sounds fun. また。Back to the Barracudas. We can punch Dwight in the face again.We are ready for everything. Let's freaking go, man. We have arrived. ここだ、一番。クラブギルティ。ハワイの下品な店の中じゃ最高に金がかかるってところだよ。ナイス。なんだそれ。ナイスラグ。
ちゃんからだ。Is that her? 俺だ。無事か、ちいちゃん。これエイジ。エイジを探してたの。そうする以外、したことを償えるやり方が思いつかなくて。見損なってもらっちゃ困るぜ。そんなことしなくたって俺らは。お願い聞いて。エイジを見つけたの。クラブギルティの一番奥、ビップ席にいる。ご機嫌で飲んでる。周りはパレカナのギャングだらけ。そうか、わかった。ちいちゃんも中にいるんだな。うん。なら俺らもすぐ行く。今度は俺らの番だな。エイちゃんを捕まえて絶対にラニを取り返すんだ。ねえ待って、大丈夫なの？そんな簡単に私を信用して。私はエイジと一緒にみんなを騙してたんだよ。もしかしたら今度こそ一番のこと殺す気かもしれないんだよ。なんか第五地区の中でもこんなやり取りした気がするな。じいちゃん、俺の答えはあん時と一緒だ。じいちゃんを信用するって俺が決めたんだ。その結果がどうなろうが文句は言わねえ。それにきっといい結果が待ってる。まったく人のいい野郎だ。待ってるよ、ちいちゃん。みんなで迎えに行くからな。聞こえたよってトミーに伝えて。ああ、じゃまた後でな。うん。Let's go. What the fuck do you guys want, huh? ぶちかます。俺もやれるぜ。次は俺だ。二人がかりだ。俺もやれるぜ。調子がいいぜ。That's your best? I have a gun, dude. You went too far, Kasuga. Alright. Hey! Rookie trainer, Well, we always have time for a gacha, right? Okay. Shahoo! 一緒に強くなろうぜ。 やったぜ。 これからよろしくな。 There are still Tsujimons that I'm missing. Insane.強くなろうぜ。Not even a special. やったぜ。これからよろしくな。シャッホー。一緒に強。さ。What's going on over here? Hey, it's Kasuga! The hell are you doing here? 中で連れと待ち合わせなんだ。ここ、通してもらうぜ。The balls on this guy! Hey, fellas! Looks like we got ourselves a new punching bag. Are you sure about that? 待ってるよ、ちいちゃん。行くぞ！Get ready for this! おっしゃ、行くぜ。ぶちかます。 Ladies and gentlemen, Do your work. Essence of Raging Ball. Screw you! Cannot hit everyone, which is sad. Maybe I can hit four.
the strongest attack of the Sperano? Wasn't the best, but hey. Ooh, stay there. Thank you for the free alley. Go to sleep. Permanently. Stay down, idiots. Oh boy. The party. There he is. Yappari kita ka. Oi, Kasuga-san. Kocchi kocchi. Time to break your legs. そっち行ってやるから、まあ待っとけや。みんな。That's right. Let's dance. Give me a good music. You ain't running with me. Oh no, club music. All right. ぶちかます。What? All right. Hey. Running along. What? You gonna wet your swim? Oh. Let's go. Bring it on.Easy, bro. Ha! Are you kidding me? Huh? Okay. This is me. It's two of us. Ha! It's good. It's good. Oh, you're going? Yeah! Get wrecked.You can't stop the bull. Yeah, すごいな、春日さん。大したもんだよ。何をどこへやった。あのかどこにいる。残念。もう死んじゃったよ。Shut up。なんだと？てめえ。嘘つくんじゃねえ。ああ。慰めにならないかもしれないけど、もうとっくに始末しちゃったから、あんたたちがどんなに急いだって全然間に合わなかったんだよ。せっかく来てもらったのに無駄足だったね。ただもうここまでパーティーを邪魔してくれちゃったから、ただでは返してあげられない。俺と春日さんの中でもそれはさすがに無理。ここにいるみんなが納得できないよ。ん？ああ、気が利くね。ラニを殺したなんて大嘘。Hello there。ちとせ。ちいちゃん。さっきまでお仲間とあの子をブライスに引き渡す相談してたくせに、覗き見、盗み聞きは得意でも。されるのは慣れてないみたいね。ラニはどこ？さあ、今頃海の底とか。私は見てないと思ってる。わかったわかった。まあちょっと落ち着こうよ。聞きたいんだけどさ、千歳はなんで俺がここにいるってわかったの？カバンに。GPS の発信機を入れておいた。
あんたが大道寺のセーフハウスへ来た時にね。そりゃ気づかなかった。春日さん聞いた？こういう子なんだよ。人を騙すハメるがまあうまくてね。天才的と言っていいんじゃないかな。だから俺は千歳のチャンネルに目をつけた。聞きたいことは済んだ。なら改めてこっちから質問。ラニはどこ？まいったな。That's not cool, man. Lani. Chicha, open it! Hey, Chitose. Are you okay? You've been hit pretty deep. Wait. I'll take care of you. You're a fool, Chicha. I'm okay. Lani! You're a fool. You're a fool.まったく人様に銃を向けるなんて実家のご両親が見たらそっとするんじゃないか。親御さんを悲しませてはいけないよ。千歳。うっさい。バカ言え。こんな子持てたら親御さんは鼻高々だろうよ。ダニを引き出せたのは大手柄だ。ありがとうな、ちいちゃん。一番。さあラニを取り返すぞ。もうよ、あんなぎゅうぎゅうに縛りやがってかわいそうに。私も戦う。どの口がって話なのは分かってる。だけどお願い。なあ頼む。 I freaking hope that you have your gear on。 言い出したら聞かねえだろうこいつ。さっさと片付けてちゃんとした治療をしねえとな。なあ、よっしゃ、行くぞ。 If not, she's not gonna be that useful. さあ、行きますか。よし。She doesn't have the gear, right? ほら、来いよ。 Because I made Sonhi a tenseis. That's a basic weapon right there. Best we can do. Come on.Is a defense break and a charm. Bring it on. Let's go, well. Maybe him. Are you Lolo? Come on. Maybe it's not. Let's do this.いつでもどうぞ。行くぜ行くぜ。Let's go。うら。私の出番ね。Well, you get a turn again? セイヤ。Yeah, she's weak. That's a buff. It's called fuck him up.Damn. Heal, dude. Shoshi ga ii ze. Yoshi.Jump. Weapon mech attack. She's still ahead of the guys. 29. Nice.
こいよ。It's not loaded. エイちゃん、ラニを返しちゃくれねえか。まだエイちゃん呼びなんだ。さすがに無理ありません？それ。あんたとの今までのやりとり、全部芝居なんですよ。こっちは内心ヘドが出る思いだったんだ。ヤクザとお友達ごっこなんてね。いいよ、春日さんがそう言うなら返してあげますよ。ただしこいつもセットでね。ああ、ダメダメ、動いちゃ。こいつは衝撃で起爆するからくりなんだ。じっとしてないと。さてと、じゃあお望み通りラニちゃんをお返ししますよ。ブライスに引き渡してもどっちみち殺すだけですし、早いか遅いかの違いでしょう。おい、やめろ、エイちゃん。その呼び方やめてもらえます？ You piece of shit。安いですね。それ爆弾なんかじゃないし、衝撃で起爆もしませんよ。正解はこちら。なんだこれ。サイルイカスだ。ラニちゃん、こっち。大したもんだ。でも残念。ちいちゃん、ラニー。 God damn it。 ちいちゃん、くそ。 This guy is going to die. This guy is going to die.ボンボヤージュ。 For fuck's sake。 This guy's going to die a horrible death. I don't even care about the freaking villains anymore. But this one, this one I ain't gonna leave. ラニはこの先どうなるんだ。多分ネレ島に連れて行かれて、あとはブライスがどうするか。ネレ島か、どこにあるのかもわからねえ。パレカナの聖地。じゃあもう打つ手なしってことか。 We'll go there。 謝って済むことじゃないけど、ごめんなさい。全部私のせい。私は自分の身を守るためにエイジの言うことを聞き続けていた。いつか茜さんやラニを犠牲にするって分かっていたのに。聞かせてくれるか、じいちゃん。エイちゃんやエビナについて知ってること、それにタタラチャンネルのことも。そうだな、あのチャンネルには俺らも痛い目見せられた。あの VTuber の中身って言ったらいいのか、それが千歳だったわけだよな。で、台本はエイジが書いていた。はい。でもそれは3年くらい前からのことで、もともとはそれよりもずっと前、7年くらい前に私が個人的に始めたチャンネルなんです。まさかそん時から告発系やってたってわけじゃないよな。はい、
当時やっていたのは本当に他愛のないおしゃべりの配信でした。名前を考えて、見た目も自分で描いて、今みたいに動きもしない、本当にただの下手くそな絵でした。見た目も今と違ってたのか。今のはエイジがチャンネルの人気を上げるために大金出してイラストレーターに発注したの。元々のデザインを引き継いではいるんだけど、露出が増えたり胸元が強調されたり、そういう工夫が入ってる。まあそういう工夫に効果がねえとは言わねえ。お前からしたら嫌な思いをしただろうけどな。当時の配信はそれこそ10人も見てくれれば大盛況みたいな、本当にささやかなもので、でもそれが私は本当に楽しかった。だって物心ついた頃から学校も習い事も家に決められた通りに束縛されてた。友達だと思っていた同級生がうちの父からお金を受け取ってたこともあった。家の中でもメイドに監視されて、何かあればすぐ親に告げ口されてた。そんな育ちをする子もいるんだな。そんな毎日の中で誰にもバレないように夜布団に潜って、スマホの明かりを隠してたたらひそかとして配信している時だけ私は私でいられた。変な話でしょ、名前も姿も声まで変えてるっていうのに。たたらチャンネルはそんな感じで私が私のためにやってるだけのものだった。それが変わったのが3年前。何があったんだ？3年前の富士宮海運のタンカーが沈没した事故って知らない？船員20人以上が全員死亡した。あったな、覚えてる。コンテナの化石災があったとかで一時期何回も謝罪会見してた。へえ、そんな事件が。富士宮グループの会長、私の父はね、事件のことを隠蔽するつもりだったの。そうだったのか。父が関係幹部にだけ出した隠蔽指示の文書を偶然見つけたの。自分の利益のために人の命を犠牲にして、その上それをなかったことにするなんて。私はその文書をテレビ局とか新聞社にありったけ送りつけた。でも反応は何もなかった。だから私はやけくそ半分でタダラチャンネルでそれを暴露したの。マジかよ。それでどうなったんだ？10人見てれば大にぎわいって配信だもの。当然何の反応もなかった。いや、反応はあったかな。急に何言い出すんだこいつって感じで、気味悪がって見てくれてた人が誰もいなくなっちゃうっていう。まあ無理からぬ反応ではあるわな。事件は季節外れの台風のせいってことで世間は納得しかけてた。そんな時だったの。私の前に三田村英治が現れたのは。それはメールとかじゃなくて目の前にってことか。そう、英治はもともと新聞記者だったけど、ヤクザにはめられて将来を失ってた。英治は私の動画を見て、タタラが一族の身内だと見当をつけてた。そのうちの学生だろうってことまでね。その年頃に該当するのは私だけ。それでエイジが私に何をしてきたかっていうと、告発動画をもっと効果的に煽るナレーションの台本を渡してきたの。台本？動画で何を喋るかってことかい？いかに富士宮が格差社会の上位にいるか、どれだけメディアを言いなりにさせてるかってね。その台本通りに改めて告発した動画は本当にバズった。ネットの情報も一定数の拡散に達するとメディアも無視できなくなる。その流れを見て隠蔽を指示されてた幹部の中に物証を持って垂れ込む人が出てきた。そうか、それが発展して俺が見た謝罪会見になったわけだな。はい、世間が騒ぎ出すと父は
私がマスコミのいい標的になると踏んで、ほとぼりが冷めるまでハワイで過ごすように言いました。私がハワイにいるのはそういう経緯なんです。思わぬ形で羽を伸ばせる機会が訪れたってわけだな。いつもの格好、親御さん的にはひっくり返っちまうだろう。ああ、あのへそ出し？一応ね、あれは変装の意味もあるんだよ。だから親も了承済み。それはそれは苦い顔をされたけどね。話をタンカー事件に戻すけど、エイジの指示に従った結果、富士宮グループはかなり手痛いダメージを受けることになった。正直その時はエイジを救世主だと思った。この腐った家をぶっ壊してくれるヒーローかもしれないって。ちーちゃんの立場ならそう思うだろうな。そいつが3年前の話だったとして、それから？エイジと私は共同でタタラチャンネルをやっていくことになった。内容もいわゆる告発系にそこで舵を切ったの。エイジが持ち込んだスクープと台本でね。エイジの持ち込むネタはどれも精度が高くて、何より刺激的だった。偉い人、成功した人、人気のある人、そういう人たちの裏の悪事を次々と暴いていった。見る見るうちにチャンネルが注目されるようになっていって、登録者数なんていつの間にかとんでもない数になってた。俺らの知ってるタタラチャンネルに近づいてきたな。正直自分はいいことをしてるって思ってた。マスコミも報じない、ずるく立ち回ってる悪い奴らを私たちが暴いてるんだって。でもだんだんエイジの持ってくる話がおかしくなってきた。ある時、元ヤクザが社会復帰するふりをして悪毒やってるっていう台本を渡されたの。最初はこれも真っ当な告発だと思ってたけど、何度か配信を続けるうちにだんだん普通に社会復帰しようとしてる人たちの過去の経歴までことさら暴き立てるようになっていったの。もう償いの済んでる過去の犯罪とか、そういうことを。本性を表したってとこか。それまでの真っ当なスクープはチャンネルの信用を得るためのお膳立てで、本命はこっちなんだろう。たたら密かでいることがいつの間にかただ台本を演じるだけの時間になって、その上頑張って人生を立て直そうとしてる人たちの邪魔をしてる。私はいつの間にかたたら密かでいることの意味も目的も自分自身で手放してしまってた。もう耐えられなかった。だからエイジにもうチャンネルをやめるって言ったの。でもそうはいかなかった。うん、あいつはその時初めて私の素性をいつでもバラすことができると脅してきた。バックにはエビナっていうヤクザがいるとちらつかせながらね、そう言って次の台本を渡してきた。浜の英雄が元ヤクザを食い物にしてるってね。なるほどな。その後はもうみんなが知ってる通り。一つ聞かせてくれ。それでもちーちゃんはエイちゃんに逆らおうとした、それは何でだ？アカネさんはラニちゃんをたった一人で命がけで守ってた。もうだいぶお年で、そんなに無理の効かないお体のはずなのに、それを知って自分が恥ずかしくなったっていうだけ。そうか。別にそれで今までチャンネルでやってきたことが帳消しになるはずもないし、エイジにも面と向かって抵抗できたわけじゃない。アカネさんたちを守るために一番に逮捕されてもらおうとしたりね。俺をハワイで身動き取れなくすりゃ、アカネさんの発見が遅れるって踏んだわけだな。もともとエイジから言われてた命令は、アカネさんちのハウスキーパーを装って一番に接近しろっていう内容だった。一番がアカネさん発見のキーマンだから。けどちーちゃんは酔っ払った俺に襲われたから仕方なく撃退したってことにして、
俺の身ぐるみ剥いでまで無所にぶち込もうとした。そう、私はスパイのプロでも何でもないから、エイジにはトラブルが起きたんだからしょうがないでしょで乗り切る気だったけど、一番はキリュウさんがあっという間に助け出しちゃって、第五地区を出た後でもう一度あなたたちの懐に潜り込むように命令された。今度失敗すれば私の秘密を富士宮に暴露するって警告付きで。なるほどな。結局私は家に知られるのが怖くて、みんなに打ち明けられずにいて、花輪さんとウォンを死なせて、茜さんとラニちゃんにも辛い目に遭わせてる。言い訳なんてしようがないのは分かってます。今はもう俺らに隠し事ないんだな。うん、もうないよ。そうは言っても一度裏切ったやつは二度三度とやるもんだぜ。そうだよね、やっぱり虫が良すぎたか。おい、いいのかよ春日。トミーの言うことは一理ある。一度裏切ったやつは次もってやつ。ただまあ、そのトミーも病を裏切って今ここにいるわけだけどな。そのツッコミを待ってたんだ俺は。ちいちゃんさ、初めて会って俺の身ぐるみ剥いだとき、こいつだけは取らないでいてくれたろう。俺の大事な人の遺灰が入ってて、茜さんに渡したいって話、飯食いながらしたよな。だからこいつだけはそのままにしといてくれたんだろ。別に取るまでもないって思っただけかもよ。かもな。でも俺はすげえ感謝してんだ。こいつは本当に俺の大切なものだからよ。だから今言わせてくれや。ありがとうな、じいちゃん。お前らしいや。私が謝ってる側なのに何言ってんの本当。ありがとう一番。よっしゃ、これでこの件はチャラだ。ラニがハワイ中のワルに狙われてて、それを茜さんが命がけで守ってきた。なのにそいつを放り出してやらなきゃいけねえことなんて他にはねえ。みんな俺に手貸してくれ。二人を安心させてやろうぜ。当たり前だろ。おい、今さら俺にそんなこと言わせんな。うん、もちろん。じゃあお帰りだな、じいちゃん。なら春日パーティー再結成の乾杯といくか。だな、じゃあ乾杯。Hey, she's back. Hey, daytime, finally. So, yeah, we can check on her. Oh. But before we do that...Oh, Chitose, that's the last one. Impulse Shopper Adachi. Wait, that's the last two? 15 feet. Oh, we can finish it! Oh my god, guys. Guys, we can finish this. Where the hell are we?
I've never been. Huh. Interesting. Hello? You're selling. Aloha! Coconuts? No, thank you. Interesting. Hello, friend. これだな。うまく取れたぜ。Looks better night time. Well, looks like it's time to end this episode. And we can continue this next time. Since it's daytime already. Ooh, max level threat over here. Interesting. So, thank you guys for watching, and I'm going to see you in the next one. We can max out our bones with Adachi and Chitose. Do the walk and talk finale if it's daytime, hopefully. Then probably we can go and do some side stuff. Anyway, again. What is that? Wow, there's another one over there. Interesting. So, there's one more over there. Holy shit. Hold on. Yeah. We can do side stuff. Cool. But for now, thank you guys for watching, and I'm going to see you in the next one. Take care and have a wonderful, lovely day or night. See you in the next one. Cheers.